でまずなしで、はい、ここしでさっきは一応こっちで直したんで、少しはね効くわけですよ。いきますよこれね。でもこんな嘘みたいに抜けちゃうのでこれもでこれをします。でこれ一応ねチャクラを合わせると脳がその今意識状態が少し戻されて光を浴びた状態のところで脳がちゃんと反応してくれるようになってそれがどれだけ持つかは分からない。さっきちょっと右目左目両方やってもらってもいいですけど、これ抜けちゃう感じですね。はい、それで何かね分かんないけど、でもなんか変わる。でも絶対変わるんだけど、絶対変わるんだけどって話。悔しいけど気づかない人は気づかない。